皆さんこんにちは、名調の 1.1 情報判明です。はい、まずはチュナの合成が解禁されます。これにより、上位のチュナを合成で作れるように。マジで、下位のチュナがゴミクズだったので。アプデにより、使い道が生まれますね。とりあえず、予定調和って感じなんですが、普通に嬉しいです。さらに、恩返しの経験値を合成できるように。多分週20個ずつだと思います。下位なので、ランク5恩返しに対してはきつそうですが、多少の改善が実装される見込みですね。ないよりは全然マシなので、喜びましょう、わーい。こちらによると、新しい恩返しを吸収してアンロックすると、追加で、聴覚経験。つまり、冒険経験値みたいなあれですね。恩返し集めで、ユニオンレベルを上げやすくなるみたいな書き方ですかね。初心者に向けた調整となっていて、1.1 から入る緩和みたいなものですかね。データドックを早く19解放してねってメッセージですね。すでに解放された分は 1.1 のアプデにて、メールで届くようです。この辺はよくある補填って感じですかね。続いて、3個目の改善として、デイリーでもらえる恩返しの調整ですかね。品質がよりランダムになっているから、コスト1の恩返しを削除して、コスト3かコスト4の恩返しが報酬へ。序盤はかなり嬉しそうですね。あとは、コスト1よりかはコスト4の方が嬉しいですかね。個人的は1か3の方が、嬉しい派でしたが、まあ価値観次第ですかね。ってことで、1.1 アプデ以降は、こちらの、デイリー任務でもらえる恩返しのコストが、3あるいは4になることが確定しました。ですので、1コストはもうもらえなくなる感じですね。種類的なことを言えば、やっぱり4の方がいいか。第4の修正です。データドックレベル上限が追加。21まで引き上げで、21になると、星5恩返しが 100% ドロップへ。無音区で大きな工場、おそらく空レベル50で解放かと思います。今のうちに、50を目指しておきたいですね。あとは、不満が多かった50ですが、これで大きな対価を得られますね。恩返し集めて、冒険経験値がもらえるってことではあるので、もらえる量次第では、アプデしたらすぐに50とかありえそうですね。とりあえず、上限解放で、星5確定は嬉しすぎますね。続いて、他の調整です。まず、恩返しが追加されます。普通に敵モンスターが追加される感じですね。映像後で流します。そして、最適化などについて、無音区の演出が今後はなくなります。クリア時に毎回謎の演出がありましたが、削除ですね。そして、予告のあった、シェルコインの必要数が緩和です。どれくらい減るのかはわかりませんが、予告通りといえばそうなりますね。また、蝶々に変身するミニゲームの難易度緩和、飛行速度を下げて、挑戦時間を延長です。まあ、この辺は細かい修正ですね。大きな要素はチュナの合成と、主要素で経験値作成が可能になったことですね。ちなみに、増える恩返しです。変身してギミックを解除できるらしい。飛ばすものがないから自分を射出する系ですね。そして、1.1 のマップでは氷がテーマになる模様でしょうか。ある意味、ドラゴンスパインのリスペクトかもしれませんね。とはいえ、普通にマップ楽しみですね。その他のアプデ情報です。新しい、深層空想秘境かな。最大で1000星超えに加えて、素材ももらえるみたいです。ちなみに、今のやつは 1.0 の期間で更新になるので、忘れずに消化しておきましょうね。触れ忘れてましたが、新要素で、証と激闘評判も来るようで、深層空想秘境は、面白くなる卵なので、うまく活用していってほしいですね。凸とは別の路線で、アクションが増えていくってのはすごい新鮮で面白いです。続いて、新しい探索エリア開放で、そこに合わせたイベントが開放。原神とかでもあった、新エリア案内イベントみたいなのが、カラヤウで、800星超えがもらえるって書かれていますね。あとは経験値素材などなので、細かい部分は読めなくてもいいかな。よくある、石と育成素材がもらえるイベントです。そして、改善点3個目。サンゴショップのガチャ石交換の最大値が6個から7個へ増加します。ですので、1バージョンで21個分、ガチャ石がもらえる感じかな。原神やスタレと比較して、微妙に6週間で18回だったので、これで、1回分程度平均値より高めな数になるかな。まあ、そもそも1ヶ月は4週間ではないので、実際のところは、回数だけで見ればほぼ同じでした。ちなみに、もう交換しきってるけど、サンゴショップはこれのことです。固有名詞は和訳しても仕方ないので、とりあえず中国語版にしてます。4個目は、今後のイベント内容について書かれています。2倍育成イベントとか、7回ログインのデイリーボーナスイベントとか、今後の情報に注目、とのことですね。イベントとかも、ガンガン開催してくれるようなのでいい感じです。この調子で頑張って 1.1 も運営してほしいです。
デイリーイベントでどれくらい配ってくるかは結構注目要素になりそうです。続いて、新エリアの追加です。また、そこに合わせて、階層マップも実装されますが、今週の階層マップは後回しみたいです。仕方ないね。まだ耐えられるので、新しいマップについてくれる方がいいですね。これはかなりわかりやすそうで期待です。続いて、エリア内の進捗確認機能が追加。これにより、基地任務のクリアの有無がわかるように。基地任務は、原神でいうシリーズ任務みたいなもんで、少しエリアが拡張される任務ですね。1.1 の新エリアも出ありそうです。また、探知機の範囲拡大です。これは、宝箱レーダーのアイテムのことを指しています。1.1 でも改善って、結構強気ですね。ある程度不便な方がコンテンツは長持ちしそうですが、自信がかなりあるということですかね。そして、新機能とかです。まずは、共鳴者図鑑機能。獲得した共鳴者とその時間を確認。よくあるやつですが、名調ってなかったんですね。さらに、ストーリーのテキスト見返し。音声再生もあるようで、原神と同じ感じですかね。ついていけなかったストーリーを見返すのにいいかもしれません。意外と2周目だと展開は知っているので内容理解に集中できると思います。さらに、塩任務の、解放レベルの調整。1章の4幕の開始レベルをユニオンレベル4から11へ。さらに、1章の5幕と6幕は、そのまま連続で解放されるっぽい。この辺の改善が早いのは結構好感持てますが、コンテンツ消費早まりそうですね。原神とか1年くらいかけてやっと緩和が始まったくらいの印象があります。稲妻とか結構長い間、難易度高かったけど、そういう路線に走ないんですね。あとは空ガイドの任務種類の増加。現在のやつだと合成とか料理とかちょっとめんどくさいのがあるので、簡単なものが増えるといいですね。スタレの昔来た改善みたいなものですかね。そして、戦闘スタイルタグの追加。役割と性質をわかりやすくするために、項目が追加されたようです。だいぶ細分化してフィルタできるようなので、この機能に期待ですね。稀に、何依存なのかわからない系もあるので、そのあたりをはっきりさせるのにも良さそうですかね。最後に、チャットシステムの調整で。チャットシステムは画面半分に表示されるように調整。あんまりピンとこないね。コントローラーの調整。視覚操作調整機能が追加で、感度調整が増加ですかね。あとはコントローラーの、ショートカットキーをチャットからマップへ変更。チャットなんて、頻繁にする人の方が少数派ですからね。そして、プレステコントローラーのコンフィグの制限解放。これでだいぶ変わることに期待します。そして、スマホコントローラーや Mac への調整は言及なしですか。これは非常に残念です。正直コントローラー対応の方が、要求値高い人は結構いそう。ってことで、いかがだったでしょうか。いろいろ改善される見込みなので楽しみですね。今週と調理の情報は今後出てくるのか。そのあたりにも情報に期待ですね。さすがに今週中に何か出してほしいね。以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。